海外実況部長の中森です。それでは今回も質問に答えていきましょう。武田塾チャンネル。山の山をやったんですが、演習を解かず句法と意味しか覚えてません。マーク式基礎問題集しているんですが、30から35あたりを低迷しています。やはり山の山の中身まで完璧にするべきでしょうか。これはそもそも落としてる問題をちゃんと分析するべきだと思いますね。完璧にするべきかの判断ができない時点で、おそらく復習が甘いんだと思いますね。問題解き慣れてないからまだまだできてないだけなのかもしれないし、やった知識でできてないのかもしれないし、それはちょっとわからないですね。だからまず現状分析をしっかりやった方がいいんじゃないかなっていうふうに思います。理科社会科目の黄色本買おうか迷ってます。まああのセンターの面白いほどシリーズかな。しかし高2なのでセンターがなくなります。センター対策の参考書よりもその他の参考書をやるべきでしょうか。まあそうですね。まあでも問題集と比べると講義系っていうのは別にそのセンターならではってわけじゃないものも多いんで、使ってもいいとは思うんですよ全然。だからまあ当然解説はセンターの問題を使ってはいるので、後々その新試験のものを追加しなきゃいけなくなるっていうのはあります。ただどのみち基礎をつかむって段階ではまあ参考書やっていく必要はあるので、まあちょっと後で手間はどっちみち増えちゃうけど、それは多分センターだろうが新試験だろうが同じことなんで、まあ今の時点から勉強したいならやってっちゃっていいんじゃないかなっていうふうに思いますね。ただそのセンターの科目を優先する必要がないなら、センターのみの科目とかじゃなければ別にそのセンター関係ない参考書全然やっちゃっていいんじゃないかなと思います。はい。基礎問題成功、数学を完璧にすればマーチ合格できますか。全部とは言わないですけど、特に文系であれば合格できる学部は結構あるんじゃないかなっていうふうには思いますね。そのマーチの中でも難易度って結構ピンキリなんで、数学難しいところだとさすがに基礎問題はきついかなっていうのも出てきますけど、よっぽど稼ぎたいとかじゃなくてとか、問題量が 多いけどそこまで難易度はみたいなところであれば、その全然勝負になるかなと思います。はい。早稲田人科の文系数学で最悪時間がない場合、プラチカをカットしてもいいですか。いやそもそもそんないらんかなと思いますけどね。プラチカは人科でやればなくてもいいんじゃないかなとは思いますけどね。まあ人科の数学そんな難しくないんで、文系数学しかも、まあ、正直カットで全然いいんじゃないかなと思いますけどね。模試で結果が出なかった時とかどうすればいいですか。まあどうしたら結果が出せたのかを考えることからですかね。まあ例えばそもそも点が取れる状況じゃなかったにもかかわらず点が取れなくてへこんでるとかだと、もうそれはそうだろうって話になっちゃうんで、まあ、それはもういや早く模試のレベルまで追いつこうって考えるべきだと思いますし、やったはずなのにできなかったっていうことなら、やったことの完成度をもう一回気にしていった方がいいですよね。だからね、結局模試は模試なんで入試本番の点数が出るわけじゃないんですよ。だから本番の点数を上げるためにどうすればいいかっていうのを考えるために使うべきですね。良かろうと悪かろうと。はい、こんなところですかね。今回は以上です。武田塾チャンネル公開収録を行います。日程は6月の9日、場所は東京渋谷、武田塾渋谷校で開催予定です。詳細は概要欄および告知動画の方をご覧になってください。公開生収録で僕らと握手。みんな来てね。